ベビーメタルのメタラジオをお聞きの皆さん、こんばんは。スーメタルです。モアメタルです。モモメタルです。 We are ベビーメタル。この番組メタラジは、私たちベビーメタルの3人がメタル好きな方はもちろん、実はメタルが好きだという隠れメタルなゲストの方とお話ししたり、メタルな友達、通称メタ友の輪を広げていこうという新たなミッションをメタルの神キツネ様から授かりまして、ゲストのメタ友と語り合う、そんな番組です。先週からスタートしたベビーメタルのメタラジ2回目の放送です。2回目だ。早いね。どうだった前回。前回はもう初だからもうド緊張だよね。そうだよね。全然慣れてない。慣れてない。お客さんもさ、私たちの声を普段聞いてないわけじゃん、うん、それこそ日本語喋ってるの珍しいって言われるぐらいだからさ確かに声の聞き分けとかもできてるのかなって心配になるよね。確かにそうだね。皆さんにもね慣れてもらう必要があるかもしれないね。声を知ってもらわないと。だんだんね。喋ってみる？喋ってみよう。はい、スーメタルです。響くね。いい声ですよ。やっぱり、はい、うちのボーカルなんで、はい、じゃあモモメタルです。どっちでしょう。どっちでしょう。実はモアでした。モアメタルです。こっちがモモメタルです。似てるのかな、私たちの声って。どうなんだろう。自分たちではさ、正直わからないけど、わからないね。たまにこう声歌とか、煽りの声とかを聞くと、あれ？あ、わかるっていう時はある。そうなんだよね。Are you ready? ってさ、叫んでる時とか。確かにそうかも。モモメタルと私の声、意外と似てるなって思う時あるんだよね。そうたまに喋ったみたいな。どっちが喋ったってなるよね。でもスーメタルとモモメタルはすっごいマイクに声が乗る。すごい響くイメージがある。まあ大きいんだろうね。そう、私に関しては多分ただ声が大きいだけ。どこにいても喋ってんなって聞こえるもんね。そう逆にモアメタルはボソボソ喋ってる。いやなんかラジオ向きな声がすごいする。安心する声なのかな。そう聞きやすい。何褒めちゃってちょっと恥ずかしくなるじゃない。ゆっくり喋ります。先週からスタートしたベビーメタルのメタラジ、今回は2回目の放送ということで、2回目ですよ。ワクワクするね。そうだね。これからちょっと何か新しいことが始まりそうな。何ですか？ちょっとそれはね、まずは1曲聴いていただいてからそれでは1曲いきましょう。ベビーメタルでメタリフィーチャリングトム・モレロ。ベビーメタルのメタラジ。お届けしているのはベビーメタルでメタリフィーチャリングトム・モレロです。東京 FM ベビーメタルのメタラジ。この番組へのメッセージも受け付けています。楽曲のリクエスト、隠れメタルな人の情報、ベビーメタルへのメッセージ、何でも OK です。メッセージはメタラジのウェブサイトからお願いいたします。番組の公式 X もあるので、こちらのフォローもお願いします。ハッシュタグはカタカナでメタラジです。ぜひハッシュタグをつけて番組の感想をポストしてください。改めまして、私たちベビーメタルがお届けしている今日のメタラジなのですが、なんと2回目にして初のメタ友ゲストの方々にお越しいただいています。イエーイ。2回目でゲストっていいんですか？わかる。しかも方々って言ってたからね、今ね。何人かいるのよ。もう今目の前にいるんだよね。目合っちゃってるんだよね。目合わせられない。ということで、早速お呼びしましょう。今月1月のマンスリーゲストは、メタラジをお聞きの皆さん、こんばんは。新しい学校のリーダーズのみじゅとカノンです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お邪魔します。失礼します。ありがとうございます。なんてお呼びしたらいいですか？まず何ですか？任せるんですけど、名前はみじゅとカノンで、存じ上げております。語尾は語尾ね、モアメタルみたいなのがないので、メタルでもつけときますね。確かにメタってないですよね。じゃあメタルになりきれてないなら、みじゅメタとカノメタとか。あり。みじゅメタかわいい。全然受け入れたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。お願いします。お願いします。サマーソニックでね、何度かお会いしてるんですよね。そうですね。すれ違ってますよね。すれ違い通信してます。ちなみにベビーメタルのパフォーマンス見てくださったことってあるんですか？あるよね。あります。去年の
サマーソニックの東京のこうラそうだねイブをそうです袖から見てました。それからよく見えてたよね。すごいねモアメタルがねこうファンサしてくれるんですよ。ツインテール同盟だから同盟組んでる確かに。ファンサされてるところを見てニヤニヤしてモアメタルってこう 2,3 回思ってたんですけどなんかありがとうございます10回ぐらいになってきてもう前見てモアメタル前見ていいよもう申し訳ないです。トゥーマッチラブはいただきましたありがとうございます。ありがとうございます。私たちも何度か見させていただいてるけど、うんそれこそサマソニの時もうん前乗りして朝一で見に行ったもんね。そうだね。そうなんですか。リーダーズ見たくて、嬉しい。そんな理由でですか？そうなんです。嬉しい、嬉しいね。恐縮です。ありがとうございます。ありがとうございます。あと昨年末の22日うんうんの国立のライブもお邪魔させていただいて、ありがとうございますありがとうございます。お世話になっております。お互い少しずつ見たことあるんですね。そうですね。そうですねでもなんか本当に我々もワールドツアーしたりとかした時にベビーメタのグッズを着てる方とかが、ね、いるよね。たくさん来てくれたりとか、そうなんだだからすごいファンの皆さんの中でこう近い界隈なんじゃないかなって確かにいうのをもうんうんひしひしと感じております。うん、そうだね。嬉しい。嬉しいです。この番組はメタルな友達通称メタ友の輪を広げていこうというそんな番組なんですけど、普段皆さんはメタル聞いたりとか好きだったりします？普段は私は聞かないです。メタルそうですね。触れ合ったことないです。なんかどんな印象があったり？ベビーメタルがもはや入り口っていう感じなので。確かにね、一番近いうん。存在のメタルがベビーメタルさんかもしれない。そうですね。近くにいないものね。そうだね。あんまりね、一緒にやったこともないよね。あんまりメタルの方々と。全然知識がないので、あら知りたいです。教えてください。じゃあ皆さんの周りに実はメタル好きというような隠れメタルの情報ってあったりします？おいいなない。い。申し訳ない。難しいよね。そうですよねそうですね。あんまりないなメタル話。でもこおの間手とか好きマキシマムザホルモンさんとそうですね。ヘドバンされてる楽曲とかあったり、そうでもあれは隠れメタルじゃないか。うんメタルか。それそれも確かに確かに確かに。そうかそうですね。それで言ったらね。近いかもしれないですね。コラボレーションして。は。はいい。さんと。お二方みたいにこのラジオを聞いているリスナーさんの中でもまだメタ友ではない、メタルを聞いたことがないって方もたくさんいると思うんですよね。だから今日はせっかくなので、そんな皆さんに私たちからおすすめの曲を紹介しようと思います。はい。お願いします。お二人リンキンパークってご存知ですか？知っています。名前は聞いたことある。名前は知ってますはいそうリンキンパークが7年ぶりに新曲を出しまして、すごい大きなことなんですよ。で今年その新体制になって女性ボーカルに変わったので、ちょっと女の子のボーカルがメタルをやるってなかなかレアじゃないですか。だから入り口にはちょうどいいなと思ったので、ぜひおすすめしたいです。聞いてみたいです。聞きたい。ではみんなで一緒に聞きましょう。リンキンパークの The Emptiness Machine。 Baby Metal no Metaraji. お届けしているのはリンキンパークで The Emptiness Machine です。かっこいいですね。よかった。なんかメタルって、なんか激しいがこう、一番イメージとして強いんですけど、なんかすごいもっとなんか深い感じしました。そうなんですね。思ったそれ同じなんかこと。スッと入ってくる。うんメタルって概念って概念。確かに。いや結構何からが難しいんだよね。そっか、幅があるのかな。すごいジャンルが広いです確かにね。メタルバンドの中でもいろんんな曲を作ったりもしますもんね。知らなかった。なんかすごい素敵。耳に刺さり込み、かき回し。いい感じ。リンキンパークから始めてみてください。確かに初めて見そうだね聞いてみます。うん。はい。年がね、明けて少し経ちますけど、はい。 2025年の新しい学校のリーダーズさんはどうなっていきそうですか？何か挑戦したいことはありますか？2025年が私たちにとって10周年の年なんですよね。そうだねスペシャルイヤーだからそうなんです。だから、まあ、新しいことしたいなと思いつつ、これから練り練りしていくところなんですけれども。そうだね
なんか作品っていうかその映像もそうだし曲もそうだし、なんか私たちが面白いって思うものをこう形にする作業が2025年はもっとできたらいいなとは思ってます。そうだね。2024はすごいもうこうアルバム作ってライブでもう本当にたくさん走り回るっていう年だったので、なんかもっとこう作り出す生み出すっていうことにね、力を注げたらいいなと思ってます。でも変わらず世界にも生き続けたいし、日本でもライブたくさんしたいし、やっぱ主に軸にライブは持ってたいと思ってますね。あと共演したいです。したいですよね。ライブでしたいですね。で、今までちょっとニアミスだからちょっとずつそうですねちゃんと関わりたいですね。がっつりのどこかでやりたいな。あー嬉しい。お願いします。ワクワクだ。今日はせっかくなので新しい学校のリーダーズの皆さんにちょっと聞きたいことをですね、もういろいろ考えていっぱいあたくるよね。さんあったので、たくさん聞きたかったねはいちょっとこの質問ボックスの中にはいたくさん入っているので、それぞれ引いて、はい引いた方に答えていただこうかなと。わかりました。じゃあ私からカノンから弾きます。楽しみカノメタからカノメタからカノメタいきます。頼めたから弾きます。じゃあ引っかか。来い来い。はい。おリーダーズとベビーメタルさんがコラボするならどんなことをしたいですか？わ逆に聞きたいけれど。でもあれですね。やっぱ海外で私たち2組とも海外に進出してるので、日本を飛び出してもう最初から海外でライブするとかしたいですね。台湾と台湾ツアー。ツアーもしたい。楽しそう一番最後東京みたいな。最高帰ってくるそれが一番いいね。組体操とかやらせていただいてもいいですか経験値的にはどうですか？私たちが土台するので耐久立っちゃって大丈夫ですか？土台させていただくので組体操あんましないですか普段？しないでしょ。小学はしないかな。そうだね。安全な練習しとこう安全な感じだったね、な。あとはなんか楽曲とかでねコラボレーションできたらうん。いいよね。一緒に歌って踊ってうんメタル教えてもらってなんかヘドバンしてね。ヘドバンしてねついてる回してねね、ついてましたね。確かに。回したいですね。できることいっぱいありそうですね。楽しみ。じゃあもう一個いきますね。お願いします。じゃあこちら。振り付けで一番最初にやることは何ですかって。曲に対して、みんなで耳を研ぎ澄ませてイメージを言葉にしていくっていう作業ですね。言葉ね。言葉がその4人にしか分かんない言葉だったりもするんですよ。うんにょーって感じだよねとかそういう時もあるんですけど、それをノートに書き出していって、ベースを決めていく。なんか色味だったりとか景色だったりとか形みたいなのをちょっと抽象的なのも含む中でいっぱい出していくっていうのが一番最初にやることです。そうだね。面白い。ね。最初イメージ作りからね、4人の頭の中をこういっぱい出していって、みんながこう大体のイメージが一緒になったらそれぞれ細かく作っていくっていう感じです。結構時間かかるんですか？曲によるよね。なんか1日でこんな感じかもってできる時もあれば、1ヶ月とかかかる時もあるし、あとは1回振り付けができて MV とかも撮ってても、ライブを更新していくごとにどんどん振り付け変えていったりとか、すごいそのアレンジ。すごい面白い。だからなんかね何が完成かっていう感じだよね。確かへにーバージョン違いもあればもうただ気に食わなくて変えるって時もあるし、でもそれ自由に変えれるのも楽しいですね。参考になるね。そうだね。勉強させていただきます。振り付けってどうやってやってるんですか？たまにアイデアを出して、そうなんだ。それを振り付けの先生にまとめてもらってってことはするけど、がっつり考える曲はなかなかないよね。なかなかないね。でもアイデアとかは3人で話して提出っていうか。私たちも結構うんにゃごってイメージだよね。やっぱり一緒なんだ。パンって感じ。ツアー中とかに考えるからだから夜中一緒の部屋に集まってずっと考えたりする時間は意外と楽しかったりする。そうだね。その辺は一緒かもしれない。確かに楽しいですよね。ミステリアスな感じがやっぱ3人するので、そういうの聞けるだけで、ちょっとキュンってギュンってなります。ありがとうございます。ありがとうございます。ごちそうさまです。ということでそろそろお別れの時間が来てしまいました。早い。早いですね。
新しい学校のリーダーズの皆さんはこのまま一緒に1月いっぱいメタラジに来ていただこうと思っています。お邪魔します。お願いしますありがとうございます。失礼いたします。ということで、新しい学校のリーダーズさんとはまた来週。新しい学校のリーダーズでした。ありがとうございました。ありがとうございました。Baby Metal no Metaraji. お送りしているのは新しい学校のリーダーズで東京コーリングです。今日は初めてゲストを迎えてラジオを緊張してるんですよ、まだ。わかるよ。でもね、水メタとカノメタが初めてのゲストでよかったなって思う。喋ることがたくさんあったじゃん。そうだね。私たちも話したいことがたくさんあって、時間足りなかったぐらいだもんね。そうだね。やっぱ海外ツアーの話とかができるのがすごい嬉しいかも。わかる、ね、共感できるって嬉しいし、しかも、同世代じゃん、私たちと、だから話が尽きなくて、忙しかったね。そうだね。東京 FM ベビーメタルのメタラジでは、皆さんからのメッセージや実はメタルが好きだという隠れメタルさんについての情報も受け付けています。メッセージはメタラジのウェブサイトからお願いします。番組の公式 X もあるので、こちらのフォローもお忘れなく。ハッシュタグはカタカナでメタラジです。それではまた来週この時間にベビーメタルとお会いしましょう。 See you! 40